したいと思います。オチっていうのは何かっていうと、そのスキーってやっぱりみんなこうどうしてもターンコを考えちゃうんですけど、ターンコを描こうと思うとこの落差がないと、そのオチがないとこう収まらないんですね。だからそこをどういう風にコントロールするのかっていう、ちょっとあの物理学的まではいかないんですけど、でもそういう内容でお届けしようかと思っております。それができると今度その不整地であるとかコブであるとかもっともっと楽しくなると思います。ぜひ